エネルギー産業に革命を起こす技術量子水素エネルギーとは。動画をご視聴いただきありがとうございます。日本の技術見聞録です。今回は新時代を象徴するエネルギー生産技術、量子水素エネルギーについてご紹介します。この技術は環境に優しく、かつ大量のエネルギーを高効率で生産可能な点で大きな注目を集めているのです。現在エネルギー生産の中心は石油や天然ガスなどの化石燃料にありますが、それらは将来的な枯渇が懸念されています。さらに化石燃料の大量消費に伴う環境負荷の問題も深刻です。このようにエネルギー需要の増大と環境保護を両立させることは人類が直面する最重要課題の一つと言えるでしょう。その解決手段として期待されているのが量子水素エネルギーなのです。この技術が実用化されれば、私たちの社会は大きな変革を経験することになるかもしれません。今回は量子水素エネルギーに関する研究の現状、技術的課題、そして社会への影響について一緒に見ていきましょう。量子水素エネルギーとは、次世代のクリーンエネルギー技術の一つです。この技術では、ニッケルを主成分とする合金に少量の水素を吸収させ、水素が合金の中を拡散することで発熱反応を起こし、その熱をエネルギー生産に利用しています。この時の水素は原子レベルまで小さくした量子水素が用いられていますが、通常の水素とは異なり特殊な性質を持っています。超低温度で量子状態に移行することで、従来の水素とは比べ物にならないほどのエネルギーを引き出すことが可能になるのです。この技術を活用することで、水素の生成や利用の効率を格段に向上させることができるだけでなく、水素エネルギーと比べてエネルギー変換のロスを少なくできます。その実例として、数センチメートル角の金属材料に少量の水素を吸収させ、900度で加熱する実験では、1年半以上にわたり920度から930度の間を維持できたという結果もあります。また量子水素エネルギーの利点は、最小限の材料で多くのエネルギーを効率よく生産できるだけではありません。従来の技術より低温で反応を発生させられることも大きな魅力です。例えば同じような原理を利用した技術として熱核融合エネルギーがあります。この技術は水素原子の融合によってヘリウムとエネルギーを生成し、太陽の反応を地上で模倣しているものです。熱核融合エネルギーを得るために必要な反応を引き起こすには、太陽の中心部の温度を大きく上回る1億2000万度もの熱が必要です。またこれを実現するためには、大規模な設備とそれに伴う事故のリスクも考慮しなければなりません。一方、量子水素エネルギーは常温から数百度の低温で反応が起こるため、大規模な設備を必要としません。そのため事故も起きにくく、安全性も高いのです。それだけでなく、エネルギー生産時に CO2 を排出せず、放射線や放射性廃棄物も発生しないため、クリーンなエネルギーといえます。このような革新的な技術であるため、現在国内外で積極的に研究が行われています。例えば日本原子力研究開発機構では、東京大学の田沼研究室と連携して量子水素エネルギーの基礎研究を行っています。この研究では水素の量子状態を解析し、水素分子を約-272度の極低温に冷却することで、従来の方法よりも10倍以上のエネルギーを保持できる状態を実現しました。さらにわずか 18g の水素を用いて実験が成功していることから、これは革新的なエネルギー生産技術と言えるでしょう。しかしマイナス272度という極低温環境を効率的に安定して維持する技術は確立しておらず、研究段階にあります。その研究を行っているのが産業技術総合研究所です。ここではアクティブ磁気冷凍という革新的な冷却技術を開発し、約-271度以下という極低温環境を実現することに成功しました。しかし実用的なコストを実現できておらず、冷却過程におけるエネルギー効率を改善することが求められています。この研究所ではこのような技術だけでなく、
可逆量子熱機関サイクルの理論検証にも成功しています。可逆量子熱機関サイクルとは、水素が持っているエネルギーを直接電気に変えることができるので、普通の方法に比べてより少ないエネルギーでより多くの電気を作り出すことが可能になる技術のことです。ただ現在この技術はまだ理論的な段階で、実際に使えるようにするためにはさらなる研究と実験が必要とされています。他にも東芝エネルギーシステムズが量子水素エネルギーを利用した新型の大規模発電所の開発を進めています。この開発で最も重要視されているのは、発電時に生じる熱を再利用し、さらに電力を生み出す排熱回収システムです。このシステムが実現すれば、量子水素エネルギーから生じた熱を効率よく利用してエネルギーを生産できるようになります。しかし量子水素を使用した発電は非常に複雑であり、実用化にはまだ時間がかかる見込みです。このように現在さまざまな研究機関や企業で量子水素エネルギーの実用化に向けた研究が盛んに行われていますが、技術的な課題も多いのが現状です。しかしこれらの挑戦は、日本が世界に誇る技術革新の旗手として新たなエネルギーの地平を切り開く大きな一歩となるでしょう。量子水素エネルギーが実用化されれば、社会に大きな影響を及ぼすことは間違いありません。量子水素エネルギーが社会に大きな影響をもたらす要因の一つとして、膨大なエネルギー量を効率よく生産できるということがあります。天然ガスと比較しても約1万倍という驚異的な数値を誇るのです。天然ガス 1kg から得られるエネルギーは約 13.9kWh ですので、量子水素エネルギーでは 1kg あたり約 139,000kWh のエネルギーを生成することができるということになります。これはどの程度のエネルギー量かというと、一般的な日本の家庭が1ヶ月に使用する電力が約 300kWh と言われていますので、約463世帯分を賄える量になるのです。これだけのエネルギーを活用できれば、エネルギー問題の解決に大きく貢献することは間違いないでしょう。例えば、化石燃料への依存度を大幅に下げ、再生可能エネルギーの利用拡大に貢献することが期待できます。しかし、自然現象に左右されやすい太陽光や風力、水力などの再生可能エネルギーは、供給が不安定であるという問題を抱えています。それでも量子水素エネルギーの技術があれば、生成されたエネルギーを効率よく蓄えることが可能です。再生可能エネルギー源から得られる電力を利用して水素の量子状態を生成できれば、エネルギー供給の安定性を高めるとともに、エネルギー利用のクリーン化をさらに推進することができます。このようなエネルギー生産が実現すれば、電力供給システムの在り方そのものが変わる可能性もあります。例えば交通機関や多様な産業分野において少ないエネルギー消費で同等、またはそれ以上の成果を達成することが可能となるでしょう。これはエネルギーコストの削減や CO2 排出量の低減につなげることができるのです。すなわち自然環境への影響を最小限に抑えながら、環境保護と経済成長を両立させることが可能になります。この技術の実用化によって、エネルギーから経済、さらには私たちの生活スタイルまで大きな変革を経験することになるかもしれません。量子水素エネルギーが実用化された場合、従来のエネルギー源に比べ格段に高いエネルギー密度を有することから、さまざまな産業分野で革新的な変革をもたらす可能性があります。まず運輸業界では、量子水素を使うことで従来の輸送機械よりはるかに長い走行距離を実現できます。これにより長距離トラック輸送や海運の効率化が図れるほか、航空機の1回の飛行距離が伸びるため、乗り継ぎの手間が大幅に削減されるでしょう。次に、量子水素エネルギーはエネルギー産業にも大きな影響を与えると予想できます。量子水素エネルギーを用いた発電システムは小型化が可能であり、そのため発電所を地理的に分散して設置することが可能になります。これは災害時における強靭な電力供給システムの構築はもちろん、家庭レベルでの電力自給自足を実現する道を開くものです。その結果、遠隔地や離島でも効率的な発電と安定した電力供給が実現する可能性があります。
さらに宇宙産業では量子水素をロケットの燃料に使うことで従来のロケットよりも効率よく宇宙へ物を運べるようになります。これが実現すれば宇宙での長期的な活動がしやすくなるでしょう。最後に携帯機器産業においては軽量でコンパクトな量子水素エネルギー源を搭載した新しいタイプの携帯機器の開発が期待できます。現在のリチウムイオン電池に比べ格段に高いエネルギー密度を実現できればスマートフォンやノート PC などの小型機器の駆動時間が飛躍的に延長され充電の頻度も大幅に減るかもしれません。これらは仮定の話ではなく実際に現在電気自動車の搭載建築物の電源設備都市の新エネルギー源としての利用など多くの企業が活用に向けた話し合いを進めています。すでに量子水素エネルギーの可能性や絶大な影響について多くの産業が注目しているのです。量子水素エネルギーの実用化に向けた実験で最も先進的な研究を行っているのは株式会社クリーンプラネットと東北大学による共同開発です。現在の技術の仕組みもその共同開発の成果として開発されました。クリーンプラネットはすでに新たな取り組みを開始しており2021年には三浦工業株式会社と共同開発契約を結びました。この契約の下で量子水素エネルギーを活用し大量の熱エネルギーを生成するボイラーの開発に取り組んでいます。さらに2030年の実用化を目標にパイロットプラントの建設及び量産体制の確立を目指す計画が発表されています。パイロットプラントは実用規模のプラント設計に不可欠なデータを収集するため試験的に構築されるものです。特定の工程や処理を実行する設備であり実際のプラントと同等の機能を有しながらも試験段階と実用段階の中間に位置づけられています。しかし反応メカニズムが解明されていない技術であるため反応によって生まれた生成物を特定するだけでも混入物の分析など複雑な作業を伴うため現在の体制では限界があります。反応メカニズムに関しては多くの研究者が理論を提唱していますが未だに確固たる定説には達していません。また量子水素の生産において超低温環境が必要となるためその取り扱いに関する安全性の確保も課題と言えるでしょう。それだけでなく生成された量子水素は非常に高いエネルギー量を生産できる一方で不安定で自発的に分解しやすい性質があります。そのため量子水素を効率よく貯蔵し指定された場所へ安全に輸送するためには適切な材料を使って捕捉し安定化させる必要があります。現在適切な材料としていくつか候補はありますが現代技術では量子水素とこれらの材料との相互作用をコントロールすることが難しいのが現状です。このような課題もあるため日本では国を挙げて取り組みや支援を行っています。その中心となっているのが文部科学省で量子水素エネルギー研究開発のための大型予算措置を講じ量子科学技術研究開発機構などの研究機関に多額の研究費を投じています。一方経済産業省は民間企業の技術開発支援に注力しておりこの技術の関連企業向けの補助金制度を設け特に極低温発生技術や発電プラント設計などの分野を重点的に後押ししているのです。さらに内閣府に量子技術実用化推進室を設置し実用化に向けた総合的な施策を検討中です。それだけでなく2030年の実用化に向けた具体的なロードマップ策定作業なども行われています。このように日本全体で支援しているのは2050年までに日本をカーボンニュートラルな国にするという目標を2020年に宣言したためです。カーボンニュートラルとは人為的に発生する温室効果ガスの排出量と植物や土壌などの吸収源による除去量を合わせて実質的な排出量をゼロにすることを指します。まさにこの目標達成に欠かせない技術が量子水素エネルギーなのです。この技術がさまざまな分野や産業に応用されるようになれば日本が掲げる目標もより早く達成できるかもしれません。しかし日本国内だけでなく今後は海外にも目を向ける必要があります。量子水素エネルギー分野は世界でも研究が進められているため
国際競争が激しくなると想定されます。政府との連携も視野に入れつつ、マーケティング力を高め、グローバル展開を図ることが重要な課題となるでしょう。エネルギー安全保障の観点からも幅広い国際協力が必要といえます。今回は量子水素エネルギーについて研究の現状や課題を紹介しましたが、いかがでしたでしょうか。日本が開発を進めている革新的なこの技術は、私たちの社会に大きな変革をもたらす可能性を秘めています。実用化が実現すれば、エネルギーの自給自足を可能にし、エネルギー資源の有無に左右されず、各国が平等にクリーンエネルギーを享受できる未来が開かれます。要するに、量子水素エネルギーの開発・実用化に成功した国や企業が、新たなエネルギー産業におけるリーダーとして地位を確立することになるのです。そのため、今後より一層この技術分野における国際的な競争が大きくなることも予想できます。このような情勢の中、先進的な研究に取り組む日本は、この分野におけるリーダーの有力候補といえます。今後も量子水素エネルギーの実用化を目指し、未来のエネルギー技術としての可能性を引き続き追求していくことが、世界のエネルギー産業における日本の立ち位置を決定づけることになるでしょう。視聴者の皆さんは、量子水素エネルギーの現状や実用化が及ぼす社会への影響についてどう感じましたか？皆さんからの感想をコメントでお待ちしております。最後までご視聴ありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。